ジャン君、帰って帰って。帰って。いいよ。はい。んって言ったね。ジャン君。今日はですね、クロケンおじさんが勝手に歌うチャンネルというのを毎週やっていて、そちらの方で歌を歌ったあと、うとうとしておりました。もう夕方、夜ですね、7時近いかな。ジャン君たちは歌ってる間は寝ててその後甘えに出てくるのね。相手にされないことを分かっているのかな。さあ、じゃあこれやりましょう。ジャン君、どこ行く？よいしょ。どこがいいの？こっち。ここでいいですか？あれ？その中入っちゃうの？開いてないね。はい、どうぞ。ジャン君、ジャン君、ジャン君どうした？どうしようかなって考えてんの？やっぱり来るんかい。そして何がいいの？これじゃないの？違いそうだね。よいしょ。どうしたいの？します。別に何にもしなくていいって感じかな。じゃあまた後でね。ジャン君、もう眠いね、ジャン君。え、眠くないよってジャン君が言っています。うん、僕さっきまで寝てたから、もう今は眠くないの。そっか、お父ちゃんは今アレルギーの薬飲んだから、もうじきバタンっていくよ。そんなすぐなのか。うん、だからすぐいつも寝てるのね。おやすみ。